アルゼンチン。あ、はい。アルゼンチンのチャカレラというリズムを元に書いた、ソリプランデルナという曲をお送りしました。続いては、フランスの方に行きたいと思います。パリの下町の音楽、マルーシュジャズを元に書いた、オリジナルマカボンのさすらいという曲をお送りします。このライブのことをちょっと話します。僕らはパンフレットを見ていただいた方は、分かると思うんですけども、鹿児島まで行って、帰ってくる、演奏しながら帰ってくるっていうのを3週間ぐらい前にやって、今日がそのファイナルということでやっております。で、そのツアーはなんでこのタイミングでやったかっていうと、CD ですね。CD を今年の頭に取りまし録音しまして作りまして、それを、売っていこうというそういうツアーでございました。しますか。そういう時期に話しますと、そうです、売りさばくという、はい、まあ、売って買っていただけると、あの、ね、僕らの活動がさらに、ね、力を増すというか、大変ありがたい次第でございます。オリジナルはこの CD に入っておりますので、また聞きたいなって方がありましたら、お願いします。そうですね、じゃあ次の曲いきますか。いいですか。次の曲いきます。ファガボンド、マルシュジャズを参考に書いたファガボンドの曲です。CD には入っておりません。Thank you.